こんにちは。今日は、香川県琴平町にあるこんびらさんに、行ってきましたので、その紹介をしたいと思います。私たちがこんびらさんに登る目的は2つ。1つ目はお参り。そして2つ目は小鳥に餌をあげること。はい、実はこんびらさんの超穴場スポットであるスポットで、小鳥に餌やりができるんです。なので今回はその動画を紹介したいと思います。ほとんどの人がそこは知りません。はい、特別ですよ。ではレッツゴー。